渡辺さんがおって、でそのお隣は誰だ？渡辺さん。ちゃうちゃうちゃう。渡辺さんとうちとこの間。忘れたな。私は渡辺さんやと思う。渡辺さんはな細い老女を伝って中入っていくわけや。細い道をな、玄関というか玄関まで細い道をずっと、はい、奥へ行くわけや。うちとこの隣はあの屋根は一緒にあってんね、うん、その中だけな仕切ってあった家や、うん、そんなことはこのあそこら辺では一番成長したのはうちの家やなと思ってな、うん、みんな元気かな、ピンポン押せへんから分からへんけど、うん、どないしてるんやろね。あ、お茶、せやけどな、あそこのうちの向かいの大きなお家はどこやったっけな、半田さんか、半田さん、あそこの奥さんがお父が出ないの、あの人私の父見てる知ってるから、うちのさんすいませんけどお父やってもらえませんやろか言うからさ、お父のうましたうちのほらこっちがあの路地みたいになってたやろ、うん、こっちあそこへ父の前にして、そんなこと今どう思ってるかな、もう元気でお父もろたおかげでこんなにいっぱいになりましたって言うて、何にもそんなこと言えへんけどな、ありがとうとも言えへんわ、あんなことこんなこと、おしんよりか辛かったな、昔映画であったよね、おしん、あのおしんより私の生まれてからの今現在まで辛かった、まあせやけど冒険家やね、私はアメリカ行ってもあっちこっちで、今日も何を思い出したか思ったらメキシコの方へ渡ったらものすごい段があって、アステカ、え、アステカ、アステカ文明の、太陽のピラミッド、ピラミッド、そう、あのなんかこうすねに物を置いて膝を、そしてこう一段一段上がっていって、あれはずっと今度行ったらメキシコの方へ渡って行ったらな、バスでずっと行くんやけどな、ようあんなとこよう一人で行ったな、言葉も分かれへんのに、今日は何でも思い出しちゃうからね、あの一人でずっとこう行ってバスに乗って行って、あるとこ今言った百貨店みたいなとこへ、お菓子いっぱい売ってるけど、ある人がねお菓子の袋にあのお菓子を入れてんね、そしてこれで言ってたお金はい言って、向こうが言ったらお金払うたれ、ね、そしたらさ私はねいっぱい入れた、うん、いっぱい入れてもうこぼれそうになるの、そしたらこの隣の人がね、あ、何ぼか入れたらそのままで入れてんのかな忘れたとか、ほなねもう一枚ね袋をね、そんな一つやったらな、一つの袋やったらお菓子がこぼれるから、もう一枚。そのもう一枚の袋もらって、それに入れてもお金同じやったかな。親切な人がおったな。うん、そしてね、あんたの言うたと思うけどな、ね、アメリカ、高子のうちがここや。そしたら、これはものすごい自動車が広いね、大きな道路や、高子の行ったここや、ほいであの何を連れてさ、安行き、
やっちが連れて、やっちが3歳の時やったかな、やっちが連れてこっから道路この辺かまで行ったらな、向こうにずっと渡るところがあるね、道が。これずっと渡っていったらな、山手にずっとな、山手をずっと山道通ってずっと行ったらな、兵隊さんのとかなんていうのね、兵隊軍隊陸軍か海兵なんていうのかな、港軍港兵隊さんがいっぱいあるとこや。そこの前通ってな、いやこんなとこ聞いたこともなければ、私が英語が喋れば、ここどこですか、どこそこ行きたいんですか、どんな道だ、そうやってもの言えるけど、英語は喋れへんわそんなもん孫連れてよう行ったと思う。でずーっと行ったら、あんたほんまに山の女だと思って、こないでずーっと行ったら、こう行って、ああ行って、こう行ったら山の中、とうとうまたずっと山の中行って、へえ山の中行って、どうしようかしらと思って、で山の、しょうがない山でこう行ってみると、山の中ずーっと行ったら、ね、家も何にもあれ、ずーっと行ったらね、またもうだいぶ行ったな。そしたらあんた足痛い言うて、やっち言うけど、もうちょっと待ちや言うてから、で連れて行って置いていくわけが、ずっとまた行きよったらな、もうしんどいな、だらこの滑らかなところがあるね、もうこれこれから向こう行ったらええけど、まあこっからいっぺん降りようか、私ばあちゃんがな降りるからやった、コロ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 って、はいこの通りにあんたを転んでおいで、まあ転んだけど、転んだところの家が家賃の家やったんや。あれだけはよう忘れんな。そしたら足が痛い足が痛いって言って、お母さんに足をさすってもうてた、やっちが、うん、ほら痛いわな、だけが歩いたら1時間や2時間ちゃうね、うん、そしてね、こんな冒険もしたな、たかこの家からこっち来て、大きな自動車道路がある、そこ来たらね、バスが通ってる、であのバスに乗って行って、あこれ私一人や、うん、バスに乗って行ってみよう思って、でとにかく終点まで行こう思って、そのバスに乗って終点まで行って、そしたらな、そこもまたな軍隊のがいっぱいあるというようなとこやった、ここが終点や、でみんな降りたんだけど、これに乗って今乗ったところまで帰らないかんから、